では現場力を鍛えるキーワードを一つお願いいたします。はい。私はやっぱり現場力を強化するキーワードは見える化にあるというふうに思っています。現場力っていうのは現場の自律的な問題解決能力ですから、それを鍛えるためにはまず問題が見えるようになっていることが大切ですので、問題の見える化、そこから始めて一つずつそれを改善していくということがやっぱり現場力の原点だというふうに思います。